大好き、アニメ大好き、ユッサだよ。今日から新しい企画、バーチャルキャストに持ち込めるアイテム VCI を作っていくよ。特にサウンドを出したいから、その辺を中心に進めていきます。まずは大体の流れから。まずは素材集め、ブレンダーでモデリングをしたり、テキストエディタで音楽鳴らすプログラム書いたり、それらをユニティでまとめるって感じかな。そんなに難しく考えないで、最初はブレンダーで初めからある立方体を使ってみて始めるのもいい。ちょっとユニティでの作業を見てみましょうか。どうかな？どうやってやってるか少しでも感じてくれればね。では実際にいじってみましょう。前に公開したライオンのモデルに再生機能をつけて、一時停止、再開機能をつけてみました。プログラムは簡単に言うと、物を掴んだ時に呼び出される関数などを上書きして操作を追加するって感じかな。再生機能だけならその命令を書くだけ。実際書いたプログラムを見ながら解説していきます。13行の短いプログラムだけど、かなり苦労しましたね。プログラム書いてバーチャルキャストに送って、動かなかったら書き直してまた送って、その繰り返し、まあ地道にやっていくしかないね。9行目を見てください。実際に音楽を再生させているところです。 WAV ファイルをユニティにぶち込み、それを指定して再生命令を出しているだけ。シンプル。ハンドルがどうのは、難しいことはユニティがやってくれる。さすがに人気あるゲームエンジンですね。手軽に扱えます。では最初から見ていきます。1行目2行目はフラグの設定。再生させる命令、再生を一時停止する命令、再生を再開させる命令を管理してます。最初に再生する、これは1回だけで、あとは停止と再開を繰り返しています。2行目のフラグは、最初は再生前、再生が始めれば再生中にします。これを管理しないと、停止しても毎回初めから再生してしまいます。1行目のフラグは、再生中か一時停止中かを設定しています。3行目から13行目が実際の操作の部分です。人差し指でボタンを押した場合、飛んでいく関数です。実際には押された瞬間に呼ばれます。今回は使わなかったけど、離した瞬間に呼ばれる関数もあります。最初に if 文で、再生が始まってないか、再生を開始したかで分岐させます。最初は、フラグが立ってないので、4行目は無視して8行目から実行します。そして、9行目で演奏を開始して、10行目で、再生中か一時停止中かフラグを立てます。11行目は、フラグを反転して再生されたから、もう、こちらに来ないでとのフラグを立てます。ここを通れば、もう最初の if 文を繰り返しするだけになります。4行目から7行目を繰り返します。再生停止、再生再開は5行目ですけど、第2パラメータで2つの操作を切り替えてやってます。だいたいこんな感じで動作してます。短いプログラムなので、実際フラグがどう変わりながら動いているのか、ゆっくり追っていくといいと思います。ただ、再生と一時停止するだけのプログラム、うちも結構悩みましたね。なぜ動かないのかとか、 VCI のプログラムはまだ単純なのでいいんだけど、だからプログラムを作る楽しさに触れるにはもってこいだと思います。それに作ったアイテムでいろいろやれるのはいいですね。メタバース、まあバーチャルで誰でも楽しめる SNS ですけど、もうすぐ Apple の発表会もあるけど、新しいハード求めるのもいいんですが、もっとアップルのハードだけでなく、ソフトも楽しんでくれる人が一人でも興味を持ってくれたらなと思います。ソフトメインの Windows、ハードメインの Mac なんて言わせないためにもね。じゃあ、今日は見てくれてありがとね。これからも情報共有して、もっともっとパソコン楽しんでいきましょう。またね。